愛、それは私にとって施しであり呪いだが、見よ、その懐かしき魂がついに私のもとへと帰ってきた。今送っている日々は私たちの大事な思い出だ。思い出は大切にすべきだ。そうだろう。おはよう。こんにちは。あ、こんばんは。今日の調子はどうだい？手伝おうか？ただし、ちょっとしたお返しがいるけど。離れることは嫌いだ。骨にまで刻まれた絆、それが断ち切られた時の痛みが私の魂と命さえも削る。だからずっとずっとそばにいてほしい。愛は命の花を咲かせることもできれば枯れさせることもできる。こんな私でもあなたから褒めてもらえるのか。こんなに暖かい日差し、一筋でも感じることができれば十分だ。ああ、太陽が雲に隠れている。曇り空は昔のことを思い出させる。私のようなハンターは雨の日が大好きなんだ。雨具を持って気をつけて出かけなさい、リーダー。この時間に太陽を見るの久しぶりだな。あなたと一緒に眺めるのも悪くない。私が用意した昼ご飯はどうだい？料理の腕には自信があるんだ。私たちに任せて少し休んだらどうだい？だが深く眠ってはダメだぞ、リーダー。ハンターたちに隙を狙われるからね。こんな静かな夜、一日で最も好きな時間だ。万物が深い眠りに落ち、昼間隠されていた声も聞こえてくる。夜はもう深い。早くお休み。夜中はハンターたちの時間だよ。たまには違うことにチャレンジしてみたらどうだ？普段は見逃してしまう愛と美しさにも隠された独特な魅力があるものだ。失われる前のその瞬間で、どうか私の時間をとどめてくれ。任務完了おめでとう。十分な報酬に値するな。リーダー、メールボックスに新しい依頼が届いたようだ。今回の任務、私が付き添いしても？ああ、その枯れしおれた姿、私にとって永遠の愛を歌うオーバーチュア。愛が私の体を満たしてゆく。あなたたちがいない世界は私にとって何の価値もない。私に近寄ると怪我をするぞ。ダメだ。サプライズをしたいところだが、この魂は私だけの宝物だ。心配するな。私はまだこの世界を強く愛している。守るべき存在がいるのだから。忠誠も愛もこの体に刻まれている。どんなことがあろうと変わりはしない。いつか私の命が朽ち果てるまで。喜びも悲しみも感じない。生きる意味もわからない。私の心臓はまだ動いているが、私の魂は遠い昔に枯れ果てていた。私は失った世界の中で生きてきた。この無限に等しい空白を補うかのように、私は最も強烈な色、赤に惹かれた。その温かさと血の匂いによって
私は生きていると錯覚した。魂が震えるほどの興奮に溺れ、切り裂きと狩りを繰り返し、この身の終焉を待つのみだった。しかしその時が近づいた時、私は再び自分の心臓の鼓動を、本当の生を感じた。こんな私でも救われるのだろうか。この瞬間、生きていることが何よりも嬉しい。私たち、やっともう一度一つになれるんだね。少し離れていただけなのに、リーダーと久しく会っていなかったようだ。喜んで、この鮮やかで美しい赤をすべてあなたに捧げよう。はっ！もう逃げ場はないぞ！鮮血の記憶！ふん。狩り、破壊、いつも私を楽しませてくれる。枯れ落ちる、これが私の帰る場所。